とことんやり込む。どうも、なおちんです。さあ今日もですね、妖怪学園 YYY 学園生活やっていきます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではやっていきましょう。今日はですね、千秋の必殺技ランキングをやります。まあ千秋必殺技4つありまして、見ていきましょう。まずはこれです。フィニッシュスティング、新しく出てきた必殺技ですね。続いてスカイスネーク、しびれるナンバーで、最後ハイパービートですね。どんな必殺技なのか見ていきましょう。ではまずはフィニッシュスティング見ていきますね。フィニッシュスティングは、9月のアップデートで追加されました必殺技になりまして、攻撃力はピカイチの技ですね。で、範囲が横に広かったらいいんだけども、まあ横には広くなく縦に広いっていう必殺技になります。では行きましょう。フィニッシュスティングですね。では続いてスカイスネーク見ていきましょう。スカイスネークは、まあ、必殺技の中でも珍しく敵の HP を吸収する技です。で、こういう技って結構火力低めで設定されているのが多いんだけども、このスカイスネークは結構火力あります。うん、し自分で回復ができるっていうので使える必殺技になってますよ。ではスカイスネーク、こんな感じですね。では続いてしびれるナンバーいきましょう。しびれるナンバーですけども、敵をね、麻痺させます。麻痺させる。でも一発一発の威力って低いんですよ。これがね、威力が高ければもうちょっと良かったかもしれないんだけども、現状そんなにいい技ではないですね。うん、範囲はそこそこ広いです。いきましょう。しびれるナンバー、これですね。それでは最後ハイパービートですね。ハイパービートは範囲が一番広いです。千秋の中で一番広い範囲技になります。まあ、範囲は広い分、まあ、威力は若干低めですけども、雑魚敵を相手にするときはもう全然これでいい。うん、そういう必殺技ですね、ハイパービート。はい、それではですね、千秋の必殺技ランキングいきましょう。ではまず第4位はしびれるナンバーですね。うん、4つある中でしびれるナンバーを入れるかっていうと入れません。あえてこれを選ぶ理由がないので、しびれるナンバーは第4位ですね。もうちょっとダメージがあれば、いいんだけども、今現状はとても使えた必殺技ではないですね。続いて第3位はハイパービートです。強いのよ、強いんですよ。うん、範囲も広くって、まあダメージもそこそこなんで、雑魚敵が多いダンジョンでは大活躍します。うん、でもまあ元々がね、強キャラの千秋なので、その中では第3位ということでやっておいてください。はい、では続いて第2位ですね。第2位はスカイスネークです。もうこれはね、全キャラ中唯一のドレインの必殺技っていうことで2位です。まあ、HP 吸収するけどもダメージもしっかり与えれるので、これはいい。で、範囲も悪くないんですよ。範囲も悪くないんで、もうなんだろうね、むしろ悪いところがあんまり見当たらない必殺技となってます。第2位はスカイスネークです。続いて1位、お分かりですね、フィニッシュスティングです。アップデートから新しく出てきました必殺技になるんだけども、とにかく強い。うん、ダメージをとにかく取れる必殺技になりますし、さらに敵の、強化技を無効化することができるので、めちゃくちゃ使えます。それでは千秋の必殺技構成を見ていきましょう。俺はこういう感じにしておりますね。フィニッシュスティングを2つ、
です。まあこれはねボス戦でめちゃくちゃ役に立つのでこれを2つ入れております。そしてスカイスネークですね、 HP を吸収するのを1つ、これを入れておくと生存率が上がりますのでおすすめです。で最後のこのハイパービートですよ、これがねちょっと悩むところ、うん、雑魚敵が多いところはハイパービート入れていいと思うんですけど、雑魚敵がいないところ、まあ、むしろボスと1対1で戦うようなところではハイパービートはいりません。うん、フィンシュスティング3のスカイスネーク1でいいと思います。まあ、雑魚敵が多いところはこのハイパービートがすごく役に立つので一つ入れておくのをおすすめします。それでは千秋で夜の学校のボス行ってみましょう。まあ、構成はさっきの通りですね、フィニッシュスティングを2とハイパービート1スカイスネーク1です。ボス誰が来るかな。ナイトメアレディか、まあまあ手頃なやつでしょう。うん、僕フィニッシュスティングが3つついてると結構いいんですけどね、結構いいのよ。でも道中が結構ね、辛くはないんだけども、ハイパービートの方が便利なんですよね。超便利なのあれ。なのでこうなんですけどね、1対1の時は本当ぜひね、フィニッシュスティングを3入れてきてください。めちゃくちゃいいよ。うん。はい、で入れる時には、こいつのチャージ攻撃で防御力を減らしていくと、結構面白いことになるよ。うん、防御力減らすチャージ攻撃がせっかくついてるのでそれを使わない手はないですよね。どこだ、あそっちか、よっしゃ、あと1回か、よーし取れた。フィニッシュスティング、はい、フィニッシュスティングで敵の強化攻撃か、うん、バフをね消せるのでめちゃくちゃ便利。うん、今もナイトメアレディは全ステアップがついたんだけども一瞬ね、でもそれもねフィニッシュスティングで消してやりました。これが強みだよ、フィニッシュスティングの。うん、ダメージももちろんすごく取れるし、でさらにそのねバフを消すっていうのが素晴らしい。うん、よくこの必殺技を千秋につけてくれた、素晴らしいです。おっと今のはちょっと消えなかったけども、あそっかハイパーモードになってるから消えないのか。そうですね、グレート化してあるのでこういう時は消えない、うん、通常の、バフは消えるんですけどね。いやいやいや楽だわー、楽。もうちょっとこの遠距離攻撃のダメージがね出ればいいんだけども、まあ遠距離だからこんなもんか。よっしゃー、よし取るよ、よっしゃー簡単に取れる、簡単に取れる。でここで防御力を減らしてフィニッシュスティング、うん、減ったとしても HP は回復できるので楽勝だね。いやー強キャラだわー、間違いなしの強キャラです。よしじゃあもう終わるね、あフィニッシュスティングでいくか、いえい、強すぎる、強すぎるよ千秋。はい、ということで今日は千秋のランキングやってみました。まあ強キャラなんでね使うと強いよ、すごく強い、うん、使ったことない人はもうぜひ使ってほしいキャラクターですね。でそれにフィニッシュスティングだよ、うん、新必殺技フィニッシュスティング、もうこれをつければ面白くなること間違いなしです。うん、次のアップデートでも活躍するでしょうね。では千秋以外にも12人の妖怪ヒーローいまして、そのランキングも出しております。はい、チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいやー。